こんにちは。今日はちょっと皆さんにご報告があります。今まで一緒にモンゴリ学校で動画を撮ってくれていた中国人の先生3人が無事中国に帰ることができました。長かった。すごい大変なね、思いをしましたよね。やっぱりね、最初にそのコロナが中国の武漢から発生したっていうこともあって、彼女たちすごい苦しんでましたよね。なかなか外にも出ることできなかったし、なんか狭い家の中でずっと身を潜めるように暮らしていました。でようやく4月5月ぐらいからですかね、ぼちぼち学校に顔出してきて、でね、一緒に動画を撮り始めてみたりとか、日本語と中国語を勉強教え合ったりとか、そういうことをほぼ毎日ですかね、5月からは。最後の1ヶ月半ぐらい、ほぼ毎日、すごくこう笑い声が絶えない。そうですね、とても明るいね。3人はね、すごく明るくてね、よかったです。で、そんな3人から僕たちに向けてすごい素敵なメッセージをいただきました。で、そのメッセージっていうのが、中国でコロナが発生した時に、日本から中国にマスクだとか、そういう医療面の物資を送った時に、その箱に日本人がある漢詩、中国の詩ですね、それを書いてちょっと話題にね、日本でなりましたよね。だから日本の方はこの詩は多分知ってる人はたくさんいると思います。で、その中国人の3人の先生たちもその言葉を知っていて、私たちにそういった言葉を送ってくれました。で、その言葉が漢字で山、川、異なる域。これ漢字なので読み方がそれは縦に書く。そうですね。書かない縦に書くんですけど、中国語、下は日本語なんですけど、でも同じ意味、漢字が簡単になってる漢字は中国式の書き方で、読み方が山、川、域を異なれど風月点を同じうす。それは日本の読み方は昔の読み方なので、ちょっと難しいですけど、意味としては、山と川というのは日本と中国では同じ山と川はないですよね。山とか川は異なっているんだけども、風、月、天は同じだよ。離れてても私たちは同じ。一生懸命頑張りましょうという意味なんですよね。とっても素敵な詩ですよね。いやこれをね見て、これを見るためにね、ちょっと僕たち涙がね出そうになりますよね。すごい宝物です、私もね。それがそのグループの名前になったんですね。そうですね。WeChat とね、僕ら初めて入って使うグループの名前がこういう風な名前になりました。本当になんか助けられましたね、明るさがね。そうですね。すごいなんかファッションとかも知ってる。これが流行りだとか言って。ねえ、本当かよって思うよね。ファッションとかたくさん教えてもらいましたね。だからいろんな国の人と知り合いになるっていうことは、なんかすごくいいなと思いますね。本当ですね。自分の国だけがいいんじゃなくて、自分の国ももちろん大切にして、いろんな国の人と知り合うために、みんなも外国語を勉強しているので、それと生かしてほしいなと思いますね。彼女たちもね、中国人なので、日本語少し喋れるし、英語も少し喋れるけど、韓国語も喋れますね。ただ僕たちが会話する時の共通語っていうのはなかなか定まらなくて、だけどやっぱり言語ももちろん大事だけど、相手に伝えようっていうその気持ちがすごい持ってる3人だったので、だからこれだけ言葉の壁を越えて仲良くなったのかなっていうふうに思います。なのでその気持ちの部分を語学を勉強する上でも絶対に忘れてほしくないですね。気持ちはすごく大切ですよね。今頃ね、きっと自分たちのふるさとで時々モンゴルのことを思い出しているかもしれませんけど、中国もすごい素敵な文化なので、中国語もちょっと勉強してみたら面白いかなと思います。だから多分人の気持ちって世界中が共通する部分があると思うので、こういう、モンゴル語の詩があったら教えてください。そうですね。
月1点は同じなので、みんなで力を合わせてつながっていきましょう。また会う日まで。じゃあさよなさよなら。ら。